北川村を回る井出アナ。続いては中岡慎太郎館の目の前にある慎太郎食堂にユニークな店主を訪ねます。1・2塁間と同じぐらいの。こんにちは。どうもいらっしゃいませ。こんにちは、こちら放送です。推薦が来まして。推薦、はい、何の推薦ですか。まあ、この慎太郎食堂のお店の人が、はい、人としてバズるんじゃないかということで来たんですけど。人として、人としても、はい、この方がその存在自体がバズるとされる中村武さん。大阪での飲食店経営を経て地域おこし協力隊として北川村に、現在は5年前にオープンした慎太郎食堂の店主を務めています。はい、お待たせしました。すごい。はい、どうぞ。今日の日替わり定食。日替わりですか。はい、これはね、鶏の油淋鶏の、柚子を酢を柚子にして柚子油淋鶏っていう、まあ、うちの看板メニューです。ここに柚子がね、ふわふわ。お肉もジューシーで、はい、またこの後に来る柚子、はい、やっぱり北川村といえば柚子。そうなんですよ。北川村は中岡慎太郎がこう柚子を推奨したと言われている村なので、これはやっぱり北川村ってったら柚子でしょうと、うん、ただこう柚子の切り、まあ、皮を乗っけたのじゃなく、う、ね、もう全体的に、全体的にもう柚子を効かすと。流暢なおしゃべりなど確かにキャラが立っている中村さんだが、存在自体がバズるかといえば、ね、うん、正直、ね、何か物足りない。すると、なんかさっきからすごい気になってるんですけど、うん、あれってお茶のやつですかね。そう、茶器。そうですね、あのお茶碗ですよ。お茶碗、あのお茶を立てる、あの抹茶のお茶碗。なんでこんなところに。年に7回その下の慎太郎の成果で、慎太郎茶会っていうのをねやってまして、はい、ここでやってますよっていう、まあ、PR にもなるので。そういえばね、あのね、ちょうど今日多分ね、聖火の方でそのお茶会のために多分ね、男前のね先生がね、お茶の稽古してると思うんですよ。男前。お、なるほど、男前の。ちょっとそれは、ね、多分あのお茶碗また取りに来てお茶の稽古してる、あのさせてもらいますって来ると思うんですけど、はい、もしかしたら飲めるかも分かりませんね。なるほど、それはちょっと後で行ってみたいと思います。はい、ぜひ一回顔出してみてください。はい、なるほど、2枚目が入れるお茶。男前がおると思いますよ。なるほど。というわけで、男前見たさに中岡慎太郎聖火へやってきました。やってきましたけど、いるかな。あ、いらっしゃいました、いらっしゃいました。もうちょっと近づいてみましょうかね。なんかお稽古してるのかな。お、横刈り上げてワイルド系のイケメンなのかな。すいません、こんにちは。はい、あれ？あれ？あんたかい。中村さんじゃないですか。来た来た。来た来た。よかったぞ。すみません。あれ？なんか、うん、ここに、うん、イケメンの茶人がいるって聞いたんですけど。そうでしょう。はい、僕です。騙された。騙されたっていうのも失礼かもしれないな。中村さんは京都裏千家の家元から中村総武の茶名をもらったお茶の師範。お弟子さんは取ってはいないものの、その道では結構すごい人だったんです。すごい人です。すごい。はい。存在自体がバズるとはこれだったのか。まあ、たまたまなんですけど、やっぱり自分も歴史が好きで、お茶のおの字、作法のさの字も知らない井出アナ、お手前をいただきました。初です。初ですか。緊張しました。おいしい。おいしい。なかなかおいしいなと思って。ありがとうございます。はい、いいえ。
僕もねやっぱりこう大阪にからここに来た時にお茶をやってる人間として、あこんな成果でお茶会できたらいいなと思いながら思ってたら、こうやって新太郎茶会っていうのをやらせてもらうようになりました。それもすごく幸せなことです。市販の免除までもらって、でここでまあ田舎暮らしをしようと思った時に、村のためにこう何かできることはないかっていうことがきっかけで、ここでお茶をやらせてもらいました。別に僕は教室を開いてやってるとかそういうわけではなく、ただただ地域貢献のためにやらせてもらっている形です。次の新太郎茶会は来月3日、食堂はお休みですが、この日は夫狛江の師範のお手前をいただき、別の日に存在がバズる店主のお店でお食事などいかがでしょう、うん、ま、同じ人なんですけどね